ripping a blinker and then immediately reciting Gomen Amanai in Japanese without coughing. ごめん、危ない。俺は今、お前のために怒ってない。誰も人間じゃない。今はただただこの世界が心地いい。天上天下唯我独尊。代々伝わるそうでの術式のメリット取説があること。デメリットは術式の情報が漏れやすいこと。あんた全年系の人間だろ。無加減術のことはよく知ってるわけだ。だがこれは五条系の中でもごく一部の人間しか知らない順天反転、それぞれの無限を衝突させることで生成されるこその事実理を押し出す教式紫Oh, got a blast.